しやがれ。晴らせぬ恨みお願いいたします。晴らせぬ恨みお願いいたします。私に惚れるんじゃないよ。奴ら許せねえ。どうかこの恨みを。おっささあやり合おうか。これは。晴らせぬ恨みお願いいたします。
頼むぜ三味線屋。ああ、任せな。一撃必殺。三味線屋有事出陣。この銭にはな、一平恨みがこもってるんだ。お冬さらわれる。初めの敵は下輪サスケ。行くぜ。どうかこの恨みを。その姿、仕事人か。キュッ。仕事に出陣。開始マークが出たらチャンスボタンを押せ。用意始め。念仏の鉄出陣。
2、1。あれれ？おーい、クマちゃん。あいたいたいた。民不周心和谁？夫人。三途の川の私だ。取っときな。真空連打。開始マークが出たらチャンスボタンを連打。用意始め。5、4、3、2、1、0。確率変動だぜ。この銭にはな、一平恨みがこもってるんだ。お冬さらわれる。初めの敵はゲリンサスケ。湘南純八組では CR パチンコ必殺仕事人3の動画を毎日投稿しております。ぜひともチャンネル登録をよろしくお願いいたします。